座ったままで失礼いたします。本日は原発ゼロ自然エネルギー推進連盟発足記者会見いただきまして誠にありがとうございます。趣旨といたしまして、2011年3月11日の東日本大震災をきっかけといたしまして、原発事故がですね、福島で大変な原発事故が起きたわけでございます。そして原発がいかにコストが高く、そして日本の将来に大きな暗雲を投げかける、リスクが高い、そういうものであるということがですね、本当によく分かったわけなんでございます。最近もですね、この原発に関連した企業の経営が非常にですね、大きな問題を起こしている、電力会社もですね、そして原発を作る会社も大変な問題が起きているわけですけれども、こういった実際の企業経常の数字を見ましても、いかにコストが高く、そして多くの国民にとって、将来をですね、大変な問題を持っている問題であることはよくわかります。ところがこれに対してですね、まだ日本だけが、世界と違って日本だけがこの原発をやめて新しい自然エネルギーに転換しようという世界の流れから大きく取り残されております。私たちはそういう現状を見まして、日本の明るい未来のためにも原発は即時にやめて、そしてどんどん世界と同じように自然エネルギーの方向へ転換していかなければいけない、こういった運動を国民運動として起こしていくべきだということを考えております。こういった趣旨から本日ここにご出席をいただいております小泉純一郎先生、細川護熙先生というですね、日本の総理大臣をなさった見識のある方々が顧問となり、不詳私が会長を命じられ、そしてまた今原発問題に対して全国各地で獅子奮迅の活躍をされていらっしゃいます川合先生が幹事長となり、多くの方々のご支援を得てですね、原発をゼロにしよう、そして自然エネルギーをですね、どんどん拡大して日本をより良い明るい発展をですね、目指していこう、そして安心できる日本を作っていこう、こういう国民運動を展開しようということでございます。いわゆる経済界からも最近はですね、原発はとてもコストは高くて採算合わないという認識が明確に出ております。心ある良心的な企業、あるいは経済学者、エコノミストの方々も、すべての方がですね、原発はもう、全く採算に合わないことは明らかであるということをですね、おっしゃっています。こういった方々のご支援もいただいておりまして、さまざまな方に名前を連ねていただいております。それから原発事故をもう二度と起こしたくないという、国民のですね、全国各地の国民の方々のですね、多くの国民の方々の声を反映させて、それを結集していく、その中央の団体として、この原発ゼロ自然エネルギー推進連盟を発足いたしました。どうぞ皆様には、温かいご支援、ご協力を賜ればと考えております。本日は誠にありがとうございます。吉原会長、ありがとうございました。それでは幹事長の河合秀幸弁護士、よろしくお願いいたします。幹事長ということになりました。河合でございます。幹事長というとなんか自民党だかなんかの幹事長みたいに聞こえるので、実際には事務局長ということでございます。で、今回の設立会の設立の経緯を簡単に申し上げますと、311以降ですね、脱原発そして自然エネルギーを推進したいという運動や団体は日本全国に非常に力強く行われているわけですけれども、それぞれの脱原発団体それから自然エネルギー推進団体というのは各地で頑張ってはいるものの、相互の連携が非常に弱いというところがあります。せっかく一生懸命みんな各地で戦っているのにですね、全体としての団結というか連携に欠けるというところがございます。で、それがですね、やはり往々にしてですね、時間が経つと熱気が冷めてくるとか、そういうことになるわけです。で、そこでやはり全体の連携、つながりが必要だと、横のつながりが必要だということでですね、私はある経済人から
なんでなんか全国組織ってないのってこう言われてですね、あそうだということで思いついて、でそれやろうということを小泉さんに申しご相談したところ、それは面白いねと、やろうじゃないのというような話になって、今回の運びになったわけです。で今回の趣旨はそういう意味で全国的な連帯ということで、ございます。でやはりですね、その脱原発運動にしろ自然エネルギー推進運動にしろ常設的な事務所が必要だということでですね、きちんと常設の事務所とそれから常設の事務局、常勤の事務局というものを私どもは用意しました。そして、そこに行けば必ず脱原発自然エネルギーの運動をやっている人に会えていろいろな情報が交換できるということで、恒常的な公設的なものをここで、作ることができるということになったわけです。で、原発推進とか自然エネルギーの足を引っ張るとかいう運動について、あちら側の運動について言うとですね、それは非常に組織的に全国的にされているわけですから、それに対抗する私たちもですね、きちんと全国的な団結連帯をしなければ戦略的に負けてしまうのではないかというのがこの設立の趣旨だというふうにご理解ください。で、この会の発足に先立ってですね、日本全国の各団体に呼びかけをしました。で、その数はかなりの数に上っています。事務局次長の木村由衣さんに今の数を報告していただきます。立ったまま失礼いたします。今のところですね、今朝の午前中の集計で全ての団体で150団体です。その中に割合としては脱原発の団体、そして自然エネルギーの団体、ちょうど半々でございます。でまたですね、おはがき、お手紙やメールをお出しするのがちょっと遅かったということもございまして、今前向きに検討しているというですね、そういうメールもいただいておりますし、あともう参加するという中には、イギリス在住のですね、脱原発のグループとか、海外の法人のグループも入っております。以上です。というわけで、日本の脱原発団体それから自然エネルギー推進団体のかなりの重要な部分がすでに参加を表明しているという状況で、ございます。そういうことで、今日をもって、スタートするわけですが、私たちは運動を進めていく中でですね、これからも参加団体が相次ぐのではないかということを期待しております。で、私たちはですね、今一般のメディアだけ見ると再稼働再稼働というふうに思われるわけですけれども、実際には東芝のですね、ああいういわば原子力の世界における暗雲が立ち込めてきている状況、それから日本経済研究所のこれ日経新聞の NPO 法人、総研ですけども、ここのつい最近のレポートによれば、福島第一原発事故の総損害は70兆円に上るかもしれないというような報告が出ている状況の中でですね、私たちの脱原発そして自然エネルギー推進という動きは非常に強まっているというふうに私は自信を持っております。その自信をさらに実績に上げるようにですね、私たちは頑張っていきたいというふうに考えている次第です。ということで、幹事長としてのご挨拶はこの程度にいたしまして、あとは皆様方からの質問をお受けすることにしたいと思います。この中の誰にでもご質問ください。特に小泉さんに対する質問があるといいなとこう思っております。はい、よろしくお願いします。はい、いかがでしょうか。
共同通信の小西と言います。小泉さんから挨拶あると思ってたのでちょっと身構えてたんですが、同じような趣旨でですね、お話しいただきたいのと、あと現状は小泉さんの運動がですね、まあ、浸透しているのかしてないのか、まあ、なかなか不透明なところありますけれども、原発ゼロが進んでいない、いるとは言い難い状況ではありますけれども、それを踏まえて改めて、決意思いを紹介します。吉原会長、河井幹事長のお話の通りですね、これからも力強くこの原発ゼロ自然エネルギー推進していく運動を展開していこうという話の中で、今回のような会が発足できたわけであります。全国各地で活発に運動している原発ゼロかなり多いんですけども、そういう方を何か支援したり応援したりするその組織がないんだなという話の中で今日の会になったと思うんですが、これからも常設の事務所を持って何か連絡あったら助言なり支援ができればなということでやっていきたいなと思ってます。私は6年前の事故を起こってからですね、政府もできるだけ原発の依存度を下げていこうというそういう気持ちを持っていた方強かったんですが、最近になってまたね、原発推進勢力が頭を持って上げてきて、経産省を中心にしてですね、なんと将来もね 20% 程度原発を保っていこうというそういう動きが強く出てきた。もうあの事故の悲惨さを忘れたのかと、あの事故を参考にしてドイツはゼロ将来もしようと言ったのは、最も被害を受けた日本がね、このような状況でまだ原発を進めていかなきゃいかんという強い勢力があるんで、これに任せてはならんと。そして全国でいろいろ講演活動をしていく中でですね、今ご質問の今の状況はどうなのかということなんですが、私はもう国民全体の実に原発に対する認識はやめていこうと、強いうねりになって起こっているというのは実感で持ってますね。この略称の原次連、まあ電次連と間違わないでくださいよね原次連ですよ、原発ゼロ自然エネルギー推進連盟、これがますますこれから国民の理解を得ることができるような活動を展開していきたいと。で、将来必ず日本は今まで原発に依存していた全エネルギーの 30% 程度の自然エネルギーなんていうのは100年200年かからないと、むしろ20年30年足らずで今まで原発に頼っていた 30% 程度の電力供給はもう目前迫っていると、政府がその気になれば。で、将来は全てのエネルギーを自然エネルギーでやっていこうという壮大な夢の事業である。その将来にあの悲惨な原発事故はチャンスに変えた、考えてみればあれが事故あったからこそ自然のエネルギーを活用して日本経済は発展できるんだな、また世界もそういう方向になっているなという方向に持っていく一助になればと思って、これからも意欲を持って
また情熱を持って原発ゼロ自然エネルギー推進運動を展開していきたいと思っています。特に会長の吉原さん、幹事長の河合さん、この二方はね、お飾りじゃないんですよ。実に実務に優れて行動力がある、ぴったしだと思いますね。こういう方と一緒になってさらに国民運動を盛り上げていきたいと思っております。はい、その他にご質問あればはいどうぞ。すみません、新潟日報の長野と申します。小泉さんにお伺いしたいんですが、昨年柏崎刈羽原発が立地します新潟県でですね、昨年知事選で、原発再稼働に、新潮の米山さんが当選されました。まずこういう動きをどうご覧になるかと、あとこういう新潟県知事と、今後連携をされるのかどうか、こちらの2点をお伺いしたいんですが。新潟県知事米山さんともお話ししたことありますけども、新潟県がどうなるか、東電としては早く動かしたいと思うでしょうね。しかしこれは知事はじめ新潟県民の意向というものを大きく影響してくると思いますが、それは新潟県にとどまらない、全国民的に原発ゼロを目指してやっていくわけですから、どういう形で連携していくかは分かりませんが、もしそういう米山知事が何か協力したい、あるいは連携したいという意向であれば、我々は喜んで連携していきたいと思っています。我々は政府がね、将来この国民の力強い原発ゼロにしようという意向を必ず受け入れると思っています。時間の問題だと思っています。この原発ゼロ運動はね、壮大な事業であり、人類の将来にとって極めて大事な事業であり、夢の事業と思われるかもしれませんが、現実にやればできる事業だと私は確信しております。そういう方向に早く日本の政権政党が気づいてくれればいいなと、必ず私はやってくると思います。ありがとうございました。はい、次のご質問、はい、じゃあ、あちらマイクをお願いします。朝日新聞の中崎と申します。小泉さんにお伺いしたいんですけれども、今政権政党に築いてほしいというお話ありました。今安倍政権はですね、インフラ輸出を経済成長の柱と据えて、今度は日印の原子力協定も近く国会でも審議されますけれども、今の安倍政権に対してですね、経産省が今推進する勢力が強くなっているというお話もありましたが、何か言いたいこととかですね、このようにしたらいいんじゃないかという先輩の総理としてですね、何かあればということと、もう一点、野党第一党の民進党はですね、原発ゼロを目指すというふうな模索をした上で、先日の党大会では、原発ゼロ法案という、法案を作るというところで落ち着いてですね、30年代ゼロというところの前倒しはかなわなかったんですけれども、それについてもその2点お伺いできますか。私は安倍総理に経産省とか資源エネルギー庁が言ってるですね、原発は日本にとってどうしても必要だとか、今まで事故前に言っていた原発は絶対安全でコスト一番安くてクリーンエネルギーだと、この推進必要論者の言っている3つの大義名分ね、いわゆる三大スローガン、これ全部嘘だと言ってるんですよ。で、私の話も分かってるはずなんですよね。でも
経産省の言い分、推進論者の言い分に追随してるってのはもったいないなと、総理としてね、総理がやっぱりゼロにしなきゃいかんとなれば、ほとんどの推進論者もくるっと変わるんです。このチャンスを生かせと言ってる。それでもわからないのが私は不思議でしょうがないんだよ。民進党もね、確か支持団体を気にしてんだろうけどね、30年代ゼロにするのが良くて、30年にゼロするのがダメだっていうのわかんないんだ。これ分かんない人たちに何回言っても分かんないんだね。まあ、しかし多くの国民はむしろ原発なくしていこうと、自然エネルギーでやっていこうということに対してね、共感を持ってるな、またそうしてほしいなという気持ちはひしひしと時が経つにつれて強くなっていくなと思ってますから、まあ分からない人を相手にしてもしょうがないなと思ってるんですけども、まあ分からないけども粘り強く言っていくかと、そういう気持ちでね、いつか推進論者も我々の言うことに耳を貸してもらって、やっぱりそうするかという気持ちになってもらうようにいければなと期待しております。はい、その前の方。東京新聞の厚見と申します。まあ、国政選挙との絡みなんですけれども、実際にその、まあ、原発ゼロをですね、打ち出す、まあ、議員なり政党なり、そういうのに対するその、まあ、全国推進連盟という組織として支持を打ち出すなり、何らかの政治的アクションを取るとか、そういうことを今のところ考えていらっしゃることはあるでしょうか。小泉さん。これ当初からね、この原発ゼロ運動するというときに都知事選挙で細川さんを応援したんですが、まあ、これは争点にならない、無理だよということになったんですが、私はあの選挙は敗れましたけどね、原発ゼロは政治の争点にならないからもうダメだと思っている人がいましたけども、あの負けた直後からね、そうじゃないと、あの聴衆の熱気ね、雪の中雨の中、これがもし仮に国政選挙でおける争点になれば、やっぱり反応はまた違ってくるだろうと、いずれそういう時期が来るんじゃないかと今でも思ってます。だから次の選挙でどの政党も打ち出せないと言ったとしても、時が来ればね、この問題は大きな争点になるんじゃないかと思ってます。はい、あちら、アワープラネット TV の白石と申します。ですね、4月の4日の日に復興庁の今村復興大臣がその原発事故に伴って避難されている自主避難者に対して、まあ、自己責任という発言、まあ、その後ですね、まあ、裁判でもすればいいというような発言をされたんですけど、これについて小泉さん、どのようにお感じになっているかお聞かせいただけないでしょうか。まあ、これは本人に聞いていただければ一番いいと思うんですけどね、もっとこの事故の深刻さ、その被害に遭った方たちの気持ち害することないようなね、対応をしていただきたいと思いますね。
よろしいですか。はい、他にご質問の方。はい、すみません、あの日本経済新聞です。会見の趣旨とちょっと直結しなくて恐縮なんですけれども、小泉さんに伺いたいことがあります。7月の東京都議会選挙において小池知事が実質的に率いる都民ファーストの会が候補を擁立しますが、都議選で都民ファーストの会を支援するお考えがおありなのかというのが一つ、あと都議選について、最近小池知事とやり取りをしたことはおありでしょうか。私はね、都知事選挙は細川さん選挙終わってから選挙運動には関わらないと、今日吉原さんも河合さんもみんな中川さんも含めてね、全員がそういう話出ましたよ。で、応援したい候補がいるんだけどもという気持ちはありますけどね、この運動はやっぱり与野党保守革新問わず国民運動としてやっていくためには政治選挙運動に、政治運動だと思いますが選挙活動には変わらないということで、この現時点は一致してます。ですからこれから都議選が始まりますけども、関心は持ってますけどね、小池さんとはまだ話したことないんです。都知事選挙の最中も話したことありませんし、終わってからも話したことはないんです。今いろんな問題がありますけども、そういう中でもまだ話したことはありません。はい、その他には30分で終わると申し上げましたけども、熱心な討議が質問が続いておりますので時間を延長しますので遠慮なくどんどんお願いいたします。新エネルギー新聞の秋元と申します。本日ご説明ありがとうございました。吉原会長に伺います。増設されるということですけれども、はい、具体的にその事務局なり、そういった担当の方はどちらに置かれるのかということ、あともう一点ですね、今後連盟としてその具体的なアクションのですね予定とか、こういうところやりたいとかあればですね、ちょっとお聞かせいただければと思います。はい、この事務所はですね、四ツ谷のビルの一室を借りまして、さっきお話をいただきました木村さんがですね、常駐のまさに事務局として河合先生と一緒にですね、さまざまな活動をしていく拠点を作っております。そしてですね、どのような活動をするかと申しますと、やはり国民運動ですから、いかに世界が今自然エネルギーの方がどんどん広まっていて、今原発の倍もですね、風力と火力の合計値で上回ってるんですね。そういった現実、日本の国民の方々は知らない。世界はどんどんそれで経済発展しているのに、日本がどんどん取り残されている。こういったことをですね、この河合先生の作られた日本と再生という素晴らしい映画がありますので、この映画界を全国でどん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 推進してみんなに見ていただく。これを見ればもう勝負あったという、まさに世界の情勢なんですね。この映画界の上映会をしたい。また小泉先生からさまざまな、お話をいただいておりますけれども、本当に今本当に正しいことは何なのか。原発が止まれば日本経済はどんどん発展するのにもったいないな。そして日本は安全な自然エネルギーで成長する。そして世界もどんどん変わっていくんだ。その中心を担うべきだ。こういうお話を全国各地でしていただく。このことと合わせてですね、全国で自然エネルギーで事業を行っている方々をどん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 応援していく、また原発を止める運動をされている国民の方々を応援していく、そういったことをですね、地道にやっていこうかと考えております。これはきっと大きな大きな動きになると思いますので、ご期待いただければと思っております。若干補足説明させていただきますと、日本と再生、これ、いい映画だ。はい、小泉さん、この映画、いい映画ですよね。分かりやすい、小泉さん、大劇さんの映画ですから、ぜひこれ、広めてください。
この映画ではですね、例えば世界一の自然エネルギー大国は中国だぞ、中国に負けてていいのかとかですね、それから原発の、設備容量をはるかに自然エネルギーは2倍を超えてるぞと、もう世界は自然エネルギーで動いてるぞというようなことが、もうこれでもかこれでもか、アメリカの軍隊も自然エネルギーやってるぞみたいなのが全部面白く出てますから、よろしくお願いします。それで私たちのこれからの愛称、略称は原子連ですからね、よく覚えてください。原発ゼロ自然エネルギー推進連盟、電磁連対原子連ということでですね、電磁連の向こうに対抗して、日本中に自然エネルギーを広め、脱原発を広めていくというのが私たちの趣旨ですので、原発広めちゃいました。何だったか、原発広めちゃいました。原発だ、脱原発を広め、失礼しました。原発ゼロを広めていくということですので、よろしくお願いいたします。で、我々の集結の軸は脱原発、原発ゼロと自然エネルギー推進だけです。でそれは右も左もありません。で私どもはいわゆる環境派と人権派だけではですね、原発ゼロに完全に持っていくことはできない。良心的な保守層、ものの分かった保守層、自民党支持者、そういう方も含めて、連帯していかないと我々の目的は達せられないということが、この我々 の, だあのこのこんな現時点の結成の背景にあるということをご理解願いたいと思います。他に何かご質問ありませんか。はい、どうぞ。すみません、小泉さんに伺います。東京 MX テレビの奥野と申します。先ほどの都議選の質問に戻って大変恐縮なんですけれども、1点だけ伺いたくて、小池知事が就任8ヶ月ほどになりましたけれども、この都議会改革、都議選を含めて進め、東京大改革を進められています。これまでの動きを見ていて思われることや評価される点などあったら教えてください。小池さんが知事に当選したから、築地の問題、豊洲の問題、国民に多く知られるようになってね、この問題の重要性が都民もよく分かってきたと思うんです。今後小池知事は今までの発信力、改革に対する情熱を持続していただいてね、改革に向かって邁進していただきたいなと思ってます。で、私はね、今までの動きは小池さんの知事になったからこういう問題出てきたんだし、いろいろな隠された問題も明らかになってきた中でもね、専門家の皆さんでね、私が分かんない点もあるんですよ。というのはね、豊洲のあの場所が安全であるかどうかというのを第三者の形で専門の家たちがよく調べてくれましたね。ところが結果ね、院長ですか、土壌、地下にね、ベンゼンですか、化学薬品、危険性のあるものがかなり多いと。そういう中で、しかし市場を作るのについては安全だと話してましたよね。地下にそういう危険性の物質が想像以上に多いという段階で、上に建物、しかも将来生鮮食料品を扱うさまざまな場所を作って安全なのかなと。安全と安心っていうのを区別して考えてるけどね、安全も安心も私は似たようなもんだと思ってるんですよ。
安全と安心は違うという、厳密に言えば専門家があれば違うのかもしれませんけどね、地下にあんな危険性のものがあって、それ分かって普通のうち建てますか、一般国民。私は建てないと思いますね。そういう点でもっと分かりやすく説明していただきたいね。専門家にはどうしても素人はね、任せちゃうんですよ。私もね、原発の必要性、専門家の意見聞いて騙されちゃった。専門家はやっぱりどうでも素人は専門家に頼りますよ。しかしそういう一方、専門家の方はもうそれに一生懸命勉強してきたんだから大事ですよ。しかしそれに果たしてね、任せていいか。専門家の中でもね、専門家すぎるともっと大きな常識というかね、いうものが欠けてくるんじゃないかなと。原発の専門家の意見を今まで私は信じてきた私がそう思うんです。今回の土壌もね、誰だかマスコミでもいいですが説明してくださいよ。地下に危険性物質があるのに地上に何で安全なのか、これをはっきりと説いてくれた人いないね。マスコミ新聞を合わせてよく読んでんだけどね、あんなに地下に危険性の物質があってどうして上安全なのか、これ素人の我々のもね、分かるようにマスメディアの皆さんも解説していただければありがたいなと思っております。はい、その他にご質問ある方、はい、あの方マイク回してください。ソーラージャーナルの宇都と申します。先週ですね、匝瑳市などでソーラーシェアリングっていう新しい、自然エネルギーの新しい形とかが、始まった動きもあるんですけども、今後、こういった自然エネルギーが増えるといいなっていう、 こう事例とか、注目している、取り組みなどがあれば、ぜひ小泉さんに、ご意見いただければと思います。吉原さん、吉原さん、じゃあ吉原さんです。いいですか。じゃあ先日ですが、先週ソーラーシェアリング、匝瑳市の農地の上に、太陽光パネルを載せて3分の1というのは、はい、3分の1の光で、発電を行い、3分の2の光で植物を育てる。そうすると不思議なことに植物はどんどん生育して収穫量が逆にアップする、こういう、東京ドーム約3分の2ぐらいの広さのですね、日本初めてのメガソーラーシェアリングのプラントがスタートいたしました。これを日本460万ヘクタールの農地に全部乗っけると1ヘクタール400キロワットでございますので、掛け算すると1840ギガ原発1840個分のですね、電気が農地だけでできるわけです。これをご覧いただいた小泉先生が、ソーラーパネルだけで電気は有り余っている、原発1840基分の電気ができたらもう使い切れませんですね、約1割だって184基分、 3% で今の原発54基分です。農地の一部にそういったものをつけていくだけで、日本はエネルギー大国、外国から石油買う必要がもうない、原材料としては買いますけども、エネルギーはみんなそれぞれの国が実は自給できるんです。世界各国がですね、中東とかですね、そういったところのエネルギーに依存することはもう本当は必要ないんです。そういったことを日本がエネルギー自立によって実証できる。そしてその過程によって地方はですね、どんどんお金が落ちる。例えばソーラーシェアリングやりますと農家の収入は10倍になります。500万円の収入の農家でしたら5000万円、毎年ポルシェが買えるわけですね。そうしますと若い人たちはみんな田舎に帰ってくる。そして田舎の人口が増えて経済が活性化して、少子高齢化も全部解消して日本はどんどん発展する。実はですね、デンマークやドイツは今そういう過程にある。中国もそういう方向で動いているわけです。日本だけが取り残されているんですね。ですからそういったことを、今回小泉先生がご覧いただいてテレビでもおっしゃっていただいたんですが、それをどんどんやっていけば日本の農家の方々はバラ色、そして地方経済もどんどん発展するということで、私は非常にですね、素晴らしいことかなと考えております。はい、よろしいですか。他にご質問、じゃあ、ごめんなさい、ちょっと
一番後ろの方、はい、その次回しますか、はい、朝日新聞の記者の笹井と申します、はい、まあ、原発をまあ止めるにあたってゼロに誰に質問ですか、はい、誰に質問、お答えしていただける方が、はいはい、どなたでも、原発をゼロにするにあたって、まあ、例えば地方との関係であるとかですね、すでにあるプルトニウムの問題とか、まあ、その原発ゼロにしていく過程での、まあ、いろいろ諸問題ってあると思うんですけれども、今後そういったその、まあ、原発ゼロにするまでのロードマップ的なものとかっていうのを何かこう、連盟の方でこう、まあ、考えて公表されるとかって、そういうご予定はありますでしょうか。はい、そのようなことも考えております。やはり原発ゼロに持っていくには具体的な過程というものをきちんと決めることが必要だと思います。で、明日は全部自然エネルギー 100% というわけにいかないわけですから、それを、まあ、架橋するものとして、例えばガスコンバインドシステムとかですね、そういうものも一定年限の間には考えなければいけない、そういうことも考えながら原発ゼロへ向けての具体的なプログラムの研究というようなこともですね、考えております。でただそういうことについてはですね、私ども独自でやるのではなくて、すでにそういうことを一生懸命研究している団体や人がいますから、そういう人たちとも連携をしたいと。でそういう関係もあってですね、私どもは自然エネルギー大賞っていう賞とですね、それから脱原発大賞という賞をこの今度の原子連でですね、やろうかなというようなことも考えています。日本全国でですね、脱原発運動、自然エネルギー運動、それに熱心真摯に取り組んでいる団体を表彰する過程でですね、そういういい研究をしているところと組んで具体的なプログラムを作ってみようじゃないかというようなことも考えています。で私どもはとりあえず講演、小泉さんその他我々による講演会、それから自然エネルギーや脱原発のについての映画の会、それから、まあ、意見交換会とかですね、そういうものをとりあえず運動の前面に出そうかなというふうに考えています。ロードマップにおいては、例えば、まあ、この原発ゼロ、まあ、自然エネルギーの、まあ、発電データを含めて、まあ、どれぐらいにこう、まあ、目標達成とかっていうのをもしあればお伺いしたいのと、あと、まあ、夏にでですね、エネルギー基本計画の、まあ、改定が今後進んでいくと思うんですけども、そういったところへの働きかけとか、そういったものを予定されているのかどうかも含めて、そういうことも考えておりますが、ただ今ですね、具体的にじゃあ何年以内に原発ゼロを実現するとか、自然エネルギー何パーセントを何年以内にというようなことはですね、具体的にまだ言える段階ではない。だけどとにかくその方向にみんなで手を携えていこうよというふうに考えています。それからエネルギー基本計画の改定などについては、私どもはこれだけの全国的な組織を作ったわけですから、その組織としての意見を公式に打ち出していくというようなことも当然射程距離に入っていると考えております。でもう一つ、小泉さんも吉原さんも言ってるんだけど、再稼働させなきゃ原発ゼロだから、再稼働させない状態をずっと維持すれば、もう日本は原発ゼロなんだと。で小泉さんはいつもおっしゃってるのは、ドイツでは10基動いてるぞと、日本はほとんどゼロだと。だから日本の方が先に原発ゼロ進んでて、で原発ゼロで何の停電も起きてないんだから、これでいいじゃないかと。これをこのまま維持すること自体も原発ゼロ運動だというふうに。そうですね、何か補足説明がある、はい、もう6年ね、2011年3月事故起こってから実質ゼロで、北海道から九州1日も停電ないんですよ。暑い夏も寒い冬も、これ事実大きいですよ。事実が証明しちゃってんだよ。もう6年間原発ゼロで
大した省エネも節約もしてないのに、日本人ほとんどの生活は停電なしでやっていっちゃってるの。当初自然エネルギーなんていうのは 2% 程度じゃないかと、原発は 30% を供給してたんだよと言ってた推進論者たち、今逆ですよ。太陽光だけで原発10基分以上、今原発の2基程度が動き始めた。2013年から15年、2年間は全く原発ゼロ、いわゆる原発供給は 2% 程度で、自然エネルギーが多いんだよ。自然エネルギーはゼロだ、近いと、無理だと言っていた人が逆にもう自分たちのエネルギーなくてもやっていけるなというふうに原発推進論者心の中では思ってるんだろうけども、また広げようとしてる。これも分かんない一つなんです。6年間ゼロっていうのは大きいよ。それではですね、中川さん、ちょっとこの運動についての一言コメントをお願いいたします。もうすでに、皆さんからの質問でもポイントはもう出尽くしてるんではないかといういい質問がいっぱい出たなと思って伺っておりました。私が付け加える答えはほとんどありません。まあ、ともかく言えることは、先ほどからそれからもお話しあったけれども、我々の子孫、日本人だけじゃなくて、この地球上の人類生けるものの子孫のためにも、自然エネルギーで地産地消でもう十分やっていける時代が来たわけですから、それを実現していく最先端の日本になりたいと、もうこの思いで集中しています。政治的な話の質問もいろいろ出ましたが、私はまあ元自民党の幹事長をさせていただいたんですけれども、自民党が来年の衆議院選挙で脱原発を入れれば圧勝すると思いますね。それが日本を変えていく一番早道ではないかと、いい、ね、そう思っております。民進党の諸君がボタボタしないで対応してくれれば、それが早くなるのではないかと、両方ともそれで変わるんじゃないかと、そう思っています。そういうことを実現できるような原子連でありたいと。元私は原子力委員長ですから一番反省しなきゃならない立場の会議長長官ですが、その私がそう本当に心の底からそう思っているわけでございます。よろしくお願いします。ありがとうございます。せっかくですので、幹事賛同人の方に一言ずつ、リポライターの鎌田聡さんです。立って、鎌田です。この会は、事故後私たちは、さよなら原発というので、脱原発に向けて運動してきました。賛成派が中間派になり、中間派が反対派になるという運動を目指してやってきてますけど、まだまだ、もう世論的には7割以上は脱原発嫌だとこまで来てます。最後の詰めがなかなかできないすると、最後は、未来からどうやっていくのか、未来から、この原発をなくしていく、それには自然エネルギーを、もう世界的にも、増えてきてますから、それでやっていくという、つまり、現在と未来から両方から攻めていくという、そういうふうな形でこの脱原発と自然エネルギーの運動がある。これはイデオロギーが全くない、イデオロギー的で議論したらかなり違いが出てくると思うんですけど、それはない。とにかく原発をなくして、人類自然が、このまま豊かに暮らしていけるという、そういうふうな運動としてやっていきたいと思いまして、幹事を務めさせてもらっています。ありがとうございます。加山理香さんです。立教大学の教授で、原発の問題について、非常に力強い発信をしている方です。加山と申します。私はと鎌田さんは、おそらくこの会での役割はいわゆる市民の方たちで、全国で脱原発自然エネルギーのために熱心に活動している本当に小さな団体から大きな団体までを
と私たちをこう あるいはその団体同士をつなぐというそういう役割かなと思っています。この脱原発や自然エネルギー の、まあ、市民の運動というのは例えば、首都圏反原発連合という会がね官邸前金曜抗議というのをもう5年ちょうど丸5年毎週やっておりますけども、まあ、例えばそういうふうな官邸前で抗議をしたりするのでともすれば脱原発運動って反権力運動じゃないかとか、まあ、いわゆるこう政権に対しての、ね、抗議の運動だというふうに思われがちなんですけれどもそれは違う。今日いろいろお話が出ておりますように別に何か権力をぶっ潰したいとかですね自民党に対して物を申したいとかいうことではなく本当に、この私たちの生活を脅かしてきたこの原発をなんとかやめて自然エネルギーにシフトしてそして経済も成長させていきたい安心して生活したいというそういう生活運動、まあ、あるいは経済の運動だというふうに思います。そういう意味ではこの会ができてそこに全国の本当にそういういろんな市民の活動が一緒にやっていけるというねそれは本当に素晴らしいことだというふうに思っていますので、まあ、そういう人たちと、まあ、例えば本当にその政権の側にいらした小泉先生あるいは中川さん、まあ、細川さんたちをこうつなぐようなね、まあ、そういう役割三河みたいななんか取り持ちみたいな役割をですね私や鎌田さんあるいは海人さんとかとね一緒にして一緒に手を携えみんなで盛り上げていきたいなというふうに思っています。次に原発差し止め運動を訴訟を三十数年、継続してきた原発差し止め裁判のチャンピオンとも言うべき海人弁護士です。海人です。この場に来たのは河合さんに頼まれたからなんですけれどもでも僕は小泉さんにとても感謝しています。やっぱり、この間ですね原発の関係で講演に行くとですね元からずっと原発に反対されてきた昔からの友人もいるんですけれどもそこに すごく新しくその原発の問題点が分かったとなんで今まで気づかなかったのかっていう方が必ずおられます。でその人たちは大体小泉さんの講演を聞いたとかその、テレビの発言を聞いたとかそれから勉強してみたっていう方がすごく多いんですね。本当に もともと自民党の支持者だった方の中からたくさんの原発反対の意見が出てきている。そこに、小泉さんや中川さんのような、形で関わってくださる方がいてこういうふうに広まってきてるんだなと。でやっぱり今どんな世論調査をしても原発止めとこうという意見はもう大体7割ぐらいになってきてますね。もう ダブルスコアで原発推進と反対で差がついてきていてですね確かにこれはもう政治が決断さえすればすぐ実現するようなところに来てるのかなと。でもそれをもう一歩後押しするというかですね、そういう場としてはこの原子連というのは非常に活躍できる、いいスタンスでですねやれるんじゃないか。河合さんを支えてですね私も事務方を務めたいなというふうに思っております。以上です。会長吉原の方からちょっと補足説明があります。ですね今日お配りした資料をご覧いただければと思うんですが実はですね本当に幅広い方々がご賛同いただいております。特に経済学者、日本の理論経済学でノーベル経済学候補とも何度もなった福岡正夫、東慶応義塾大学名誉教授もう経済学者なら原発なんか採算に合うわけないというのは当たり前なんだ金子勝教授、その他にもですね今日もおいでいただいてますけど楠木達氏、海津大学の教先生とかですねそれから元三和銀行の幹部の方でブラジルのブラレスコというです投資銀行の取締役もなさっていたそういう経済界金融界の先輩の方々がですねみんな原発は良くない、もちろん飯田哲成さんとかですね、そういう方々もいらっしゃいますし若い方もご存知だと思いますがマイクロソフトのビル・ゲイツのお友達だったマイクロソフト元会長の古川進さんもですねもうこういう運動だったらぜひ参加したいよというお話でございます。共産企業にも中小企業から大企業まで上場企業までですね皆さんご賛同いただいております。そういう意味でも非常に幅が広い。島田春夫先生忘れてました。島田春夫先生は慶応義塾大学の名誉教授で、もうマスコミでもいろいろご活躍いただいている有名な経済学者でございます。そういった方々がですね、経済的に見てみて明らかにこれは間違いだと
ということをですね、皆さんに訴えていきたいということをおっしゃっていただいております。そういう幅広い右から左まで多くの方々をですね、結集した運動をこれから小泉先生、細川先生、中川先生を中心としてですね、やっていきたいということでございますので、ぜひご理解いただければと思っております。お約束で最後ご質問、はい。共同の小西です。重ねてで恐縮です。小泉さんに1点だけ、先ほど河合さんの方から今後の方針ということで、良心的な保守層、自民党支持者も含めて連帯というお言葉がありました。実際彼らの自民党支持層からもですね、原発、脱原発、原発ゼロには反対する声がかなり多いと思うんですけれども、そういう人たちとこう連携することによって、これまでの活動がですね、この活動が今後より広がってですね、深みが出てくるというふうにお考えでしょうか。これはね、自民党ということにこだわってないんです。全国民的な運動ですから、もちろん自民党支持者にしても革新勢力の支持者にしても理解していただくように運動を進めていくことが大事だと思ってます。そういう形で、これから運動を続けていきたいと思ってます。ではこれから常勤の事務局次長として、この会を回していく木村委員から簡単に自己紹介と抱負を語ってもらいます。木村由衣と申します。私もですね、もう本当に海戸さんよりはずっとあれですけれども、ずっと長いことチェルノブイリの後から脱原発をライフワークと考えてきました。でこの会の事務局を担うということでですね、非常に私は私の今までの仕事、今までのことをすべて、人間関係とかですね、そういうものを総動員して、ことに当たりたいというふうに思っています。でドイツにですね、キャンプアクトというグループがあってですね、でそのグループが全国的な組織なんですけれども、ドイツで40万100万というですね、人たちが集まるネットワークを組織しているキャンプアクトというグループがあります。日本でもそういうグループになって力をですね、皆さんのと力を合わせていきたいというふうに思ってますので、ぜひぜひよろしくお願いいたします。ありがとうございました。では皆さん本当にありがとうございました。じゃあ最後の司会、総合司会に譲ります。これをもちまして記者会見を終わります。皆様ご協力誠にありがとうございました。